はい、この右側上の方に町石があります。165町石です。はい、164町石です。で、この164町石の前方、はい、こちら鉄塔が見えますが、これが先ほど、電車の中から見えていました、赤と白のツートンカラーの鉄塔です。もう鉄塔の辺りまで登ってきたと、そういうことですね。でこの背後に見える山、これが天引山という山だそうです。高野山はこちら左側です。この方角です。はい、163町石が右側に見えます。はい、この163町石、これを振り返って、下の方に町が見えますけど、この景色は私一番この町石道の中で好きな景色でして、はい、とても絵になる光景ですね。はい、では先に進んでいきたいと思います。はい、登山する人が道に迷わないようにこうやって標識が出ています。あと大門まで17キロだそうです。はい、162町石のちょっと先ですけども、舗装はここまでですね、舗装されているのは、ここで終わりで、ここからは、地の山道になります。はい、161町石です。町石道のところからするとちょっと高い位置に立っていますね。中にはこういうふうに、道からちょっと隔てられたところに立っている町石もあって、見失いそうになることもあります。はい、159町石です。はい、157町石の先、ここ30メートルほど上がりますと、茅山木石というのがあるそうですね。
はい、こちら千坪石というのがあります。壺を置いて銭を入れて作業員につかみ取りをさせたと、そういうことが書いてありますね。はい、この石だそうです。はい、この先に町石がまた見えますね。はい、156町石、ここからまた上り坂が急になっています。はい、町石です。154町ですね。で、隣にちょっと割れた石54町と書いてますけども、多分こちらの、割れた方が最初の石、鎌倉時代の創建当時の石だと思うんですが、それの横にある右側の石ですね。これは多分大正時代に再建された再建石だと思います。で、土砂崩れとか大雨が降った時なんかにやはり町石も崩れたり流されたりそういうことがあるそうで、大正時代にこういう再建石が建てられるんですが、その後にまた古いものがどこかから見つかって、それがまた横に一緒に建てられると、そういうような例もあるようですね。多分これはその例、一つの例だと思います。はい、ここに天引山と書いてあります。これ今進んでるこの町石の左側に折れて、この山道を上がっていくと天引山の、頂上に至ると、そういうことです。はい、では先に行きたいと思います。この先153町石がありますが、ちょっと藪に隠れて見えづらいです。ちょっと見えないかな。見えますでしょうか。かろうじて53の文字が見えるかと思います。はい、152町石です。はい、ちょっと離れたところに立っています。151町石です。はい、150町石ですね。多分これは大正の再建石だと思います。町数が楷書で書いてありますね。はい、その横には多分これも、これは古い鎌倉時代の、創建当時の石だと思うんですが、これもちょっと上の方が割れてしまっていますね。はい。はい、149町石です。大きい方の高い方の町石が中央やや下の部分を継いであります。でその隣にあるのが、
大正の再建石のようですね。なので多分この創建当時の古い方の町石はどっかで崩れてしまっていたのをまた、再建したと、修復して、ここに建て直したと、そういうことだと思います。はい、148丁石が前方左側に見えます。なんかこうやって見ると町石っていうのはなんか人の立ち姿のような、そんな風にも見えますね。こう水輪の部分、丸い部分が顔で、その上に帽子をかぶってる人の、そんな風にもちょっと見えます。はい、こちらには弘法大師空海の、石仏がありますね。はい、これいつの頃にこれがここに設置されたのかはちょっとわからないですが、参考書を手に持って、修行しているその様子を、描いたのでしょうか。はい、ではここでちょっと手を合わせて先へ進みたいと思います。はい、147丁石です。こちらの町石は今まで左が多かったんですが、ここは右側に立っています。でこっちから来たんですけども、ずっと右側が谷側だったんですが、今度ここからは左側が谷になります。多分これ尾根のところを今越えたんじゃないかと思いますね。はい、46丁石です。この辺は林間コースのようで、とても歩いていて気持ちがいいですね。森林浴を楽しめるという、そういう感じです。こちらの谷川の方ですね。こちらの方が多分高野下、下小沢、上小沢、その辺りの、集落だと思います。はい、右側にまた町石がありました。はい、次の町石が見えてきましたが、2つ立っています。手前の方が一里石、里石の方ですね。で向こう側にあるのが、144丁石です。町石です。このように36丁ごとに、36丁が一里ですから里石が立っていまして、今一里なのでちょうど36丁ここまで来たということになります。まだまだ、全部で180丁ですから5分の1しか進んでないことになりますけども、こうやって町石の方は180から1丁ずつカウントダウンしていきますけども、里石の方は1里ずつ、
アップしていきます。カウントアップしていきますね。はい、140丁ですね。ここからちょっと石畳が続いてますね。修復した後みたいですね、これ。はい、139丁石がそこに立っています。はい、138丁石ですね。で、横にも一つ古い丁石が立っているようですね。割れてしまっていますが、はい、137丁石の先ですが、歩きやすいように道が整備されているようです。はい、137丁石です。この先、ちょっと歩きやすくなっていますね。はい、この方向からやってきたんですが、それでこっちに進んでいくんですが、136丁石はこの先、ずっと先、ここに立っています。ちょっと見失ってしまいそうですけども、はい、それで六本杉峠に到着です。はい、六本杉峠です。はい、今ですね、こちらの方向からやってきて、六本杉峠に着きました。町石道は、この V 字型に折れてこの先なんですが、今度このまままっすぐ行きますと、天野の方に出ます。ちょっと下っていくんですが、今日はここから天野の方にちょっと下って、荷宇姫神社というのがありますので、そちらも世界遺産に、登録されている神社なんですが、そちらに参拝をしてからまたここに戻ってきたいと思います。ではここから、天野の荷宇姫神社に向かいます。